木さん調整中です。最近自分なんかこの間の店から、うちの息子とかさ娘が、勝手に火もしてなんか肉焼いてる時があるんですけどあ、マジで？こっちで？いいですね。娘の友達いいじゃないですか。英才教育。いいじゃないですか、いいじゃないですか。要は楽しそうとか美味しそうに見えてるってことじゃないですか。だからね、はい。そう見えてて嬉しいね。あ、そっでちょか、じゃあっと道具勝手に借りてからあっちこっちの奥からちょっと俺はやるああ、そう元に戻せやでも嬉しいよね。そうですね。いいか。こんなってやってくれた。でもちょっと大きい薪が半分燃えた状態で残ってるとあ中途半端に。まだまだだなもう全部灰になして終われようと思うはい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 。